浮気王は中樹水なく大須を口運ぶ。ネータイ川の後、高熱が彼を掴んでいた。シクイキフィリッポスが無理をしなわえる。まさにその瞬間、将軍パルメニオンからのピゾスミが届く。フィリッポスはジオウに買収されている。ネオは警告を読む。それでも止まらない。やがて恋が曜日をキュビに近づく。レイはお気づかにその時を受け取る。そしてメミス・ツクリーに意識の効果を見た。前意ではなく心を選んだのだ。手紙を読む意識の顔がボロざめる。その顔を見て王は中華になそどみ。命は解けた。信頼。王は願った。アレクサンドロスとシュエヒ・フィリッポス。せずにやっと金な10年ベラルシー国立美術館像。